ようこそアメイジングジャパンへ。パーソナリティのりかです。今回お届けするテーマはこちら、国際的な恥だ。韓国がインドネシアに作った製鉄所が稼働2日で全面停止、爆発し、またもや迷惑をかける。韓国がインドネシアに作った製鉄所が稼働開始からなんとたった2日で停止してしまったのです。しかもその後も爆発事故のオンパレード。一体韓国はどれだけインドネシアに迷惑をかければ気が済むのでしょうか。それでは早速行ってみましょう。韓国最大手の製鉄会社ポスコがインドネシアに新たな製鉄所を建設しました。この製鉄所の名前はクラカタウポスコ社。ポスコとインドネシア国営企業クラカタウスチールとの合弁で、なんと投じた建設費は現在のレートで約4000億円。合弁といってもポスコの出資比率が 70% ですから、完全にポスコ主導のプロジェクトと言えるでしょう。この製鉄所プロジェクトはポスコ・インドネシア双方にとって大きな意義がありました。実はポスコにとってはこのインドネシアの製鉄所が初の海外進出となります。この製鉄所が成功するかどうかで海外での評判が変わってくるため、絶対に失敗が許されません。一方インドネシアも経済発展に伴いインフラ整備が急務だったことから、大型製鉄所の建設は悲願でした。加えてインドネシア政府は2009年に新工業法を制定し、自国の鉱物について5年以内に高付加価値化することを義務付けていたのです。つまり鉄について言えば、企業に対してインドネシアで採掘された鉄鉱石をそのままではなく製鉄所で鉄鋼にして輸出するようにしたってこと。高付加価値化政策を推進するには製鉄所が不可欠ですから、このプロジェクトに対するインドネシア政府の期待はかなり大きいものでした。実際2013年12月23日に500人もの両国の要人を招いて盛大に開催された稼働開始のセレモニー、火入れ式にはインドネシア大統領も参加したほど。ところがここで信じられないことが起こりました。やっと動いた製鉄所がまさかの2日後に止まってしまったのです。そう、12月23日にスタートして12月25日に故障したってこと。いや、観光したばかりのピカピカの工場がたった2日しか動かないなんて意味がわからないですよね。さておき、この故障についてポスコの関係者はこのようにコメントしています。一部設備に問題があるが現在正常化に向けて作業している。このコメントだけでは何が原因かはっきりわかりませんが、設計上で何らかのトラブルがあったのではとも言われています。もしこの時ポスコが根本的な対策を打っていれば、その後の展開も変わったのかもしれませんが、ポスコはろくな対応もせず無理して再稼働を急いでしまいました。そう、それがさらなる悲劇を招くことに。2014年1月1日、またもや故障が発生し、製鉄所が突然操業を停止してしまったのです。なんと前年12月23日に製鉄所がスタートしてから9日しか経っていないのに、すでに2度も停止したってこと。この時もポスコ関係者は、工場稼働初期にはよくあることだ、とのお天気な説明をしていました。そしてこの故障が大事故の引き金となることに。1月19日、製鉄所のガス配管で爆発が発生したのです。ついにやっちまったかって感じですが、直接の原因はインドネシア人作業員がガス供給バルブの操作を誤ったことでした。ただことはそう単純ではないようです。実は1月1日の停止時に主線鋼に亀裂が生じていました。製鉄所では鉄鉱石を高炉で熱処理して鉄の元になる線鉄を作っていますが、出線鋼とはその線鉄が出てくるところになります。1月19日はまさにその壊れた出線鋼の修理をして再稼働に向けて高炉に熱風を吹き込む準備をしていた日。
その時監督者とインドネシアの現地作業員の意思疎通に問題が生じたことから、現地作業員がバルブを誤操作し配管にガスが流入しすぎて爆発したってわけです。実はこのバルブ、自動でガス流入量を調節する機能があったのですが、作業員が誤って手動に切り替えてしまったのだとか。そう、この製鉄所は設備に問題があるだけではなく、従業員の教育にも問題があったってこと。なんともお粗末な事故ですよね。これで事故が終わればよかったのですが、そこはメイドイン渓谷の製鉄所。先ほどのガス爆発から約1ヶ月後の2月22日未明、またもや大爆発を起こしたのです。しかも1回目の爆発から約3時間後に2度目の爆発も発生。航路内で水蒸気爆発を起こし、それが備蓄していた約2万トンのコークスに引火してしまったのです。原因はよく分かっていませんが、1月に発生した一連の事故の後に再稼働を急ぐあまり、冷却水配管が無事かどうかを確認しないまま、再度冷却水配管に高温のガスを入れたことが水蒸気爆発の原因ではないかとの意見もあるんだとか。つまりこれまでの故障、事故に対してろくな点検や対策をしてこなかったことが今回の大きな事故につながったのではないでしょうか。なんと工場は32時間も燃え続けたのだそう。爆発音も非常に大きく、その衝撃で近隣の住民の家が大揺れしたほど。しかもしばらくの間、なんと爆発炎上した工場から発生した鉄粉入りの灰が空から降り注いだのです。この灰や煙の影響で近隣住民数百人が呼吸器官などに健康被害を訴えました。いや、住民からしたら大迷惑以外の何者でもないですよね。もちろん彼らも黙っていません。3月7日、数千人の近隣住民がこの製鉄所の操業停止を求めて、なんとデモ行進を行ったのです。しかしまあ、インドネシアの現地住民にデモまで起こさせるなんて、ポスコはどれだけ爆発させれば気が済むのでしょうか。このインドネシアの一連の事故だけでも相当迷惑な話ですが、なんとポスコは自国内でもやらかしまくっていたのです。2019年12月24日、渓谷クァンヤン市にあるポスコクァンヤン製鉄所で爆発が起こり、発電設備が倒壊して5人が負傷しました。実は2019年だけでもポスコのクァンヤン製鉄所はなんと3度も事故を起こしており、ポスコの労働組合や下請け会社などがポスコ経営陣に対してしっかりと対策を取るように要求していたのです。しかし残念ながらこの要求が聞き入れられる前に、さらに悲惨な事故が起こってしまいました。2020年11月24日午後4時ごろ、ポスコのクァンヤン製鉄所で酸素供給パイプが爆発し火災が発生。なんと3人の作業員が亡くなってしまったのです。3人が高炉とつながる酸素供給パイプについている開閉バルブを操作しているときに爆発が発生したとのこと。なんと酸素供給パイプに隠れた亀裂があり、大量の高圧酸素が漏れたことが爆発の原因だったのです。亀裂といえば、先ほどのインドネシア製鉄所でも同様に亀裂による事故がありましたよね。インドネシア製鉄所の亀裂の事例に学んでいないなんて、いかにポスコの設備管理がずさんであるかよくわかります。ここまで来るとポスコはもはや爆発を狙っているんじゃないかって疑ってしまうほどじゃないでしょうか。もちろんポスコの爆発事故については海外でも大きな話題になっており、多くの外国人からコメントが殺到していました。クラカタウって企業名でもあるが、確かインドネシアの火山の名前でもあったはず。自然の火山に加え人工の火山まであるなんて、渓谷に頼んだばかりにインドネシアも大変だよな。安物買いの銭失いってことわざはインドネシアにはないのか。そもそも安いものには安いだけの理由があるって学習すべき。爆発なら中国が世界一だと思っていたけど、どうやら渓谷も負けていないようだ。
中国と渓谷がセットで語られるのも納得。クァンヤン市に住んでいるけど、マジで爆発音がすごかった。ポスコにミサイルが撃ち込まれたって思ったよ。一体どんな管理をしたらあんな爆発を何度も起こせるんだ。隣の日本とは大違いだ。皆さん、渓谷に製鉄所を作らせちゃいけないと思っているようですね。実はこのポスコって製鉄会社、かなりいわくつきなんです。1965年、日本と渓谷は国交の回復などを約束した日韓基本条約を締結。この時日本は渓谷に対して対日請求権資金として多額の資金をプレゼントしたのですが、実はポスコはその金を流用して設立されたのです。何のことはない、ポスコは日本の金でできた会社だったってわけですね。ポスコは1968年に設立され、当初はポハン総合製鉄という名前の官営企業でした。そしてその時日本が出したのはお金だけではありません。当時の渓谷には製鉄の技術なんてありませんでした。ポハン総合製鉄を設立したところで技術がなければ何も作れません。そこで当時の八幡製鉄、富士製鉄、日本鋼管の3社がポハン総合製鉄に製鉄技術を教えてあげたのです。今や世界第5位を誇る製鉄メーカーに成長したポスコも、元をたどれば金も技術も日本頼りだったってわけですね。そしてポハン総合製鉄は2000年10月に民営化され、現在のポスコに社名を変えたのです。このようにポスコは日本の資金と技術のおかげで生まれることができたにもかかわらず、そんな優しい親をサクッと裏切りました。2004年頃からポスコの製鉄技術がなぜか不自然に向上し、日本の高品位製品のシェアを奪っていったのです。怪しいと思った当時の新日鉄住金、現日本製鉄が調べたところ、1990年代にポスコが新日鉄を退職した技術者を誘い、新日鉄が数十年と数百億円かけて開発した門外不出の方向性電磁鋼板の技術を盗んでいたことが判明。当時ポスコには日本に東京研究所なるものがあったのですが、なんと研究所とは名ばかりで、実験設備も何もなく、もっぱら日本の技術を盗んで渓谷に送るのをミッションとしていたのです。2012年12月、新日鉄はポスコと元技術者らを不正競争防止法の営業秘密の不正取得行為にあたるとして、1000億円の損害賠償を東京地裁に提訴したのです。最終的に2015年9月にポスコが300億円を支払うことで和解したのですが、恩をあだで返してくるなんていかにも警告らしいですね。ろくな設備も作れず、国内外で爆発事故を起こしまくる警告。こんなんじゃ中国と同じレベルだって世界から笑い物にされるのも時間の問題ですよね。よかったらコメント欄で皆さんの意見や感想も聞かせてくださいね。最後までご視聴いただきありがとうございました。動画を見て面白かったと思ったら、ぜひ高評価、チャンネル登録もお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。